はい、焚き火台の完成です。ひんやりしてるけどね。よし。ちょっと土が足らなかったんでね、今日セメント買ってきて仕上げました。まあまあいいんじゃない。こっちに30センチ、右に左に30センチぐらい動かしました。ちょっとここがね、ヤードが広くなったね。グッドです。花粉いっぱい飛んでるんやろうな。あ、花粉だとかね猫ちゃんかわからん。